今の俺には探測機なんて必要ない。もう追求するのはやめるつもりだ。盗んだ奴はせいぜい幸運に恵まれるといい。診療所の外で話があるとフックが目で訴えかけている。これが目と目で通じ合うということ。まだ早いし、どこかへ行く？待て、お前に手伝ってほしいことがある。そうだ、このまま終わらせるなんて私は納得できない。なんとか探測機っていうのが親父の大切なものなら絶対に取り返したいんだ。手伝ってくれるよな？よし、それじゃあコークの避難所で待ってるから、お姉ちゃん。